十二、乾居の君。大方、このところに住み始めし時は、あからさまと思いしかども、今すでに五年を経たり、仮のいよりもややふるさととなりて、軒に口葉深く、土井に苔むせり、おのずからことのたよりに都を聞けば、 この山にこもりいて後、やんごとなき人の隠れたまえるもあまたきこゆ。まして、その数ならぬ類、尽くしてこれを知るべからず。たびたびの炎上に、ほころびたる家、また、行くそばくぞ。ただ、仮のいよりのみ、のどけくして、恐れなし。ほどせばしといえども、 夜、ふす、床あり。昼、イるザあり。一心を宿すに、不足なし。かむなは、小さき貝を好む。これ、こと知れるによりてなり。ミサゴは、荒いそにいる。すなわち、人を恐るるがゆえなり。我、また、核のごとし。ことを知り、世を知れれば、 願わず、わ知らず、ただ、静かなるを望み、憂えなきを楽しみとす。すべて、世の人の住みかを作る習い、必ずしも、ことのためにせず。あるいは、祭祀、眷俗のために作り、あるいは、真実、法有のために作る。あるいは、主君、師匠、及び、 財宝、牛馬のためにさえこれを作る。我、今、身のために結べり、人のために作らず。故、いかんとなれば、今の世の習い、好みのありさま、伴うべき人もなく、頼むべき厄子もなし。たとえ、広く作れりとも、種を宿し、種をかすえん。 それ、人の、友とあるものは、止めるを尊み、年頃なるを先とす。必ずしも、情けあると、素直なるとをば愛せず。ただ、四畜、花月を、友と千にはしかじ。人のやっこたるものは、賞罰甚だしく、御子、厚木を先とす。さらに育みあわれんと、 安く静かなるとおば願わず。ただ、我が身をきとするにはしかず。いかがきとするとならば、もしなすべきことあれば、すなわちおのがみを使う。たゆからずしもあらねど、人を従え、人を帰り見るより安し。もしありくべきことあれば、自ら歩む。 苦しといえども、馬、ま、蔵、牛、車と、心を悩ますにはしかず。今、一心を分かちて、二つの用をなす。手のやっこ、足の乗り物。よく我が心に叶えり。身、心の苦しみを知れれば、苦しむときは休めつ。豆なれば使う。使うとても、 たびたびすぐさず、物牛とても心を動かすことなし、いかに言わんや常にありき、常に働くは養生なるべし、なんぞいたずらに休みおらん、人を悩ます罪業なり、いかが他の力を狩るべき、異色の類、また同じ、藤の衣、朝のふすま、 ウルに従いて、肌を隠し、延べのおはぎ、峰の好み、わずかに命を継ぐばかりなり、人にまじらわざれば、姿を外る悔いもなし、かてともしければ、おろそかなる方を甘くす、すべて、かようの楽しみ、止める人に対して言うにはあらず、ただ、我が身一つにとりて、 昔、今とを、なぞらうるばかりなり。それ、三害は、ただ、心一つなり。心、もし、安からずは、増命出鎮もよしなく、空伝老格も望みなし。今、寂しき住まい、一間のいより、自らこれを愛す。おのずから、都に入れて、 身の骨骸となれることをはずといえども、帰りてここにおるときは、他の俗人にはすることをわれむ。もし人、この言えることを疑わば、硫黄と鳥とのありさまを見よ。硫黄は水にあかず、硫黄にあらざれば、その心を知らず。鳥は林を願う、鳥にあらざれば、 その心を知らず、環境の君もまた同じ、すまずしてれかさとらん。